かしあは新日本海フェリーが運航するフェリーで、舞鶴港と小樽港を結ぶ航路に就航しています。船名は札幌市の街路樹として親しまれているニセアカシアに由来していて、新日本海フェリーの船舶としてはフェリーアカシア、ニューアカシアに続いて3代目になります。1番線の浜那須と同型で、通常船型としては日本最速、日本最長の大型高速フェリーとなってます。アカシアは京都府の舞鶴港と北海道の小樽港をつなぐ長距離フェリーとしては国内最大級の大きさと速度で日本海を航行しています。三菱重工業が開発したハイブリッド型 CRP ポッド推進システムを世界で初めて採用した大型高速フェリーで、通常船型の大型フェリーとしては日本最速の航海速力 30.5 ノットを誇り、試運転では最高速力 31.8 ノットを記録しています。アカシアと浜那須の就航により、航路の所要時間が片道29時間から20時間に大幅短縮され、2隻での毎日運航が可能となりました。この後一旦沖合で両泊して後日試運転に向かいました。最後までご覧いただきありがとうございました。